まずはじめにお名前と生年月日、今の年齢を教えてください。はい、私は豊田海江と申します。で、現在住んでいるところは広島県の東広島市豊坂町梶屋というところに住んでおります。名前は豊田海江と申します。で、年は86歳になります。生年月日はいつ？生年月日は昭和3年11月24日です。被爆当時の年齢とご住所を教えてください。16歳で、実は呉市宮原通り4丁目というところから記者通で広島の女子専門学校宇治南の方にあるんですが、丹那のところを降りて、今のどういうんですかね、広島県立大学ですか、それの前です。豊田さんはどこの学校の何年生でしたか？現在の広島大学の1年、県立大学の1年生です。当時の学校名は？広島女専と言ってました。被爆当時、豊田さんは何をされていましたか？特に学徒動員のことについて詳しく教えてください。学徒動員はその前に呉第一県女におりまして、その時学徒動員で呉工商に勤めておりましたけど、今の広島女専に入学しましてからはそこの勤めもなくて、とにかく入学式が遅れまして、で入学してすぐ原爆にあったんです。学徒動員では具体的に何を作ったりとかされていましたか？学徒動員の時は呉の水雷部に勤めておりまして、人間魚雷言って人間が一人乗ってそのまま敵に爆撃する機械なんですけれど、ちょうど爆弾の大きい形なんですよね。それを3つに分けまして、で先端と中に心臓部がありまして、で後ろに尻尾のようなのがあるんですけど、それの心臓部を1回試射しまして、それを悪いところを直すのに呉海軍工廠へ持ってきまして、それを私たちが天井から縄で吊るして下ろすんですね。そしてそのやり方を見ないんですか？何が辛かったか、しんどかったこととかがあれば教えてください。そうするともう私たちの拳を4つぐらい集めたぐらいの鉄のハンマーって分かりますかね？金槌の大きいの、それでガンガン継ぎ目を叩いていくんです。するとビスが少しずつ浮いてくるんですよね。でそれを一周するのにおこた1日はかかりましたけど、その時にはもう手がズルズルに向けてもう血だらけになっておりました。でそういうのをしてやっとビスを一つずつ、どういうんですか、ポンチっていうんですけど、先の尖ったポンチっていうんでトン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 叩いてビスを一つずつ緩めして、でそれを全部何本でしたか忘れましたが、随分たくさんのビスが出てくるんですけど、それが一つなくなってもお釈迦って言ったらダメになるんですけど、お釈迦になったりと怒られるんですよ。
ビスを抜いて両方から羽の縄を持って1、2の3点のワイヤーで裂きますと、その中で噴霧された油と煙とカスと混じったのが頭からガーッとくるんです。目つむっておかない。そしたら臭いもんじゃないんですよ。でそれを近くにこの部屋の4分の1ぐらいの池のようなところがありまして、そこによその工場からの機械を洗った湯が流れてきてるんです。それを薄めては頭からかぶりかぶりしても、もう手から頭からズルズルなんて臭いんですよ。で家に帰りましたらみんなが「あんたが帰ったら臭い」って嫌われてましたけど、そういう生活でしたので、私もこんな生活続けててはもうあれだしと思いまして、でちょうどそこの除染って言ってたんですが、今の女子大応募の知らせが来ましたので、そこへ受けてみようかなと思いました。それでは当時の家族構成について教えてください。両親と兄が5人と姉と私が末っ子だったんですけれど、兄は2番目と4番目とは戦争に行っておりました。それではご家族のそれぞれの方の年齢と職業とどこでどのように過ごされていたかを思い出せる範囲で教えてください。両親は父は呉の工商本部に勤めてました。それから長男は呉人事部人事係でした。で次男は戦争に行ってました。それから三男はあれは京都で高専って言ったんです。高校なんですけど、そこでした。それからその次が現役で兵隊に行っておりまして、で次は姉は中学校卒業してたか、そこよく覚えてない。その次は中学校行ってまして、私が女学校行ってました。1945年8月6日8時15分、豊田さんはどこで何をされていましたか？8時15分の時は呉県城の校庭で、広島女性じゃなくてね、広島女性じゃなくて、もう広島女性におりました。そうよね。あの日はちょうど汽車が遅れまして、でも宇品線に乗って通ってたんですけれど、屋根の上からもう中も満員で、私たちは入るところの取っ手に男の人が捕まって、その人に捕まって宇品までの電車に乗るようでした。それで丹那で降りまして、それももう転ぶようにして落ちたというか、それで遅れたと思って走って講堂へ行きました。そして講堂へ入ったかと思う時、間に合ったと心で
思った時にバーンという音で、私は何が何やら分かりませんでした。でしばらくして目が覚めてみると穴の中にいたんです。それも相当深い穴で、今の女子大よりも随分病院がありますよね、県立病院がね、あの近くの方まで飛ばされて、でよその大きいお家の柱が浮いて飛んでいった後に私が落ちてたという。もう上向いても5メーターぐらいは穴があったでしょうね。それから幅はもう私がちょうどこう手を広げたぐらいで、私は荷物を後から人に言ったら「よくなんだい」って言うんですが、握りしめたまんまで落ちてました。で気を失ってたんですけれど、気がついてみたら何が何やわからないんですね。穴の中にいて火は入ってこないし、ただ穴の上にこんな大きな木がこうなったりこうなったりで3本かぐらいこう重なってまして、そこは空だろうなとぐらい思ったんです。そしてそれからはもう脱出するのに一生懸命で、初めはもう石を投げてみましたり、どうしてもいい具合にいきませんで、今度はカバンのものを全部出して、で昔は木口っていうのをこんなのもこれで今の木口でなくてここに木がついてたんです。この持つところのこれだけが木なんです。でここが持つところでここからここまでが木なんです。でそれをこういうふうにして巻いて、でこの木の先でゴリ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 もう四方を引っかいたんですね。そしたら少しずつ少しずつ下に落ちてきまして、で自分の背がちょっとずつ高くなってくるのが分かったんですけど、あまりまどろっかしいからこれ何かないかなと思って、裁縫の時間があったもんで裁縫道具をカバンの中に入れたのを思い出して、でそれを出して木口っていうのがねありました。さっきのこういうふうになって袋がついて、これに木がついて、それを投げてみたんです。上に持った方かなと思ったら、やっぱりたわないで自分が怪我をしそうになってびっくりしましたけど、これではダメだと思って、で考え今度は石ころのようなものがありましたんで、それを投げてもダメでして、でやっぱりこの木口をまた巻いてまたゴリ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 、だからお方夕方近くまでかかったと思うんですけどね。何時か時計もあれだし分かりませんでしたけど、ゴリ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 してましたらだんだん自分が高くなって、やっとその上にこういうふうにネタがなってるところへ木口入れたのをしたら倒うようになりまして、それを伝って上に上がって、そしたら何にもないんですよね、家が。でもう一瞬のことで私も何が何やわからない状態になりまして、それからどうでもどっちかと思ったら、こちらはどうかもわからないんですよね、方向が。しようがないから、もうあれは病院があったんですけどね、県病院が、県病院の方向でした。つい歩いて行ってましたら男の人がいきなり来て、もうチンクユって白いやけどのお薬ご存知ですか？ダラドラのがあるんですがね、そ
それをね、何にも言わないで頭からバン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 とタオルでびっくりしましてね、真っ白で冷たいのでもまあ気持ちよかったですけど、それを体中に塗ってくれまして、で今度はもう目だけ開けてぐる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 包帯を巻いてくれて、頭がこんなになるようなかったんですよ。で私はどうしたんだろうと思っても誰も言ってくれないし、どうしようと思ってたら、男の人が顔はもうやけどをしていまして、ここから胸の肉と皮がペタンとベルトから落ちて、でそれが走ってきたらパッタンパッタンって血が散るんです。でその人が一緒に逃げようって私の手をつかみまして、で私もすんも言う暇もなく